ジャン・クリストフロマン・ロラン前回の続きからですおー、ローザと彼は言った彼は皮脂と彼女の親切さを感じ自分の不正さを感じた 情に激した様子で彼女の前にひざまずきその手に唇をつけた「許しておくれ許しておくれ」くれと彼は言ったローザには初めは分からなかったそれからよくわかりすぎた彼女は真っ赤になり泣き出した彼の言う意味は「 ここうであることが分かった。僕が悪くとも許しておくれあなたを愛さなくとも許しておくれ僕にできなくとも許しておくれあなたを愛することができなくともいつまでもあなたを愛することがなかろうとも彼女は手を引っ込めなかった。 彼が切符しているのは自分ではないことを彼女は知っていた。そして彼はローザの手に頬を押し当てたまま、彼女に意中を読み取られていることを知りながら熱い涙を流した。彼女を愛することができないのに、彼女を苦しめるのに、苦い悲しみを感じていた。 二人は室内の薄ら明かりの中に二人とも泣きながらそのままじっとしていたついに彼女は手を離した彼はなおつぶやいていた許しておくれ彼女は優しく彼の頭に手をのせた 彼は立ち上がった。二人は黙って接吻し合った」「互いに唇の上に涙の辛い味を感じた」「長く友達になりましょう」と彼は低く言った彼女はうなずいた。 そしてあまりの悲しさに口も聞けないで彼と別れた世の中は悪くできているものだと彼らは考えた愛する者は愛されない愛されるものは少しも愛しない愛し愛されるものはいつかは早晩愛から引き離される 人は自ら苦しむ人は他人を苦しませるそして最も不幸なのは必ずしも自ら苦しんでいるものではないクリストフはまた家から逃げ出し始めたもはや家で暮らすことができなかった窓掛けのない窓やむなしい部屋を 正面に見ることができなかった。彼はさらにひどい苦しみを知った老い出る老人はすぐにその一階を人に貸したある日クリストフはザビーナの部屋に見知らぬ人々の顔を見た新しい生活が消え失せた生活の最後の痕跡をも 消滅させてしまった家にとどまっていることが彼にはできなくなった彼は終日外で過ごした夜になって何も見えなくなる頃にようやく帰ってきた再び彼は野の商用を始めたそして不可工の力でベルトルトの農家の方へ引きつけられた しかし中へは入らなかった近寄ることもしかねた遠くからその周囲を回った農家や平野や川を見下ろせる丘の上の一地点を見いだしていたそれがいつも散歩の目的地であったそこから彼は屈折して流れている水を見送り 柳の茂みの下で死の影がザビーナの顔をかすめるのを見たことのあるあの場所まで見渡したそこから彼は2人が1つの扉に永遠の扉に隔てられあれほど近くしかも遠く愛並んで世を明かしたことのあるあの部屋の2つの窓を見分けたそこから彼は 墓地の上へかけて行った彼はまだ墓地へ入ろうと決心することができないでいた彼は幼い時からその不乱の二十歳に嫌悪を感じていて愛する人々の面影をそこに結びつけることが嫌だったしかし高くから遠くから見ると小さな種の二十歳には 少しも陰酸な気がなかったそれは静かだった太陽の光に眠っていた眠り彼女は眠るのが好きだった今その土地では何者も彼女の眠りを妨げなかっただろう鶏の声が平野を横切って答え合っていた 農家からは水車の音や課金の鳴き声や子供らの声が響いていた彼はザビーネの小さな娘を見つけその走るのを見その笑い声を聞き分けた一度彼は農家の角口で壁を取り巻いている窪道の陰で彼女を待ち受けた そして彼女が通るのを捉え、激しく抱きしめた。娘は怖がって泣き出した。彼女はもうほとんど彼を忘れていた。彼は尋ねた。ここにいるのがいいのええ、面白いわ。帰りたくはないいやよ。 彼は話してやった。子供のそういう無関心さが彼には切なかった哀れなザビーネをでもその子供は彼女であった彼女の小部分であったごくわずかな小部分子供は母親に似ていなかった 彼女の中でしばらく過ごしてきたのではあったがその神秘な滞在からは個人のごくかすかな香りをようやく得てきているのみだった声の抑揚唇のちょっとした歪め方頭のかしげ方などばかりだったその他の全身は全く他人であった そしてザビーナの存在に交渉のあるこの存在に対してクリストフは自ら認めはしなかったがある嫌悪を感じていたクリストフがザビーナの面影を見出したのは自分自身のうちにだけだったその面影は至るところへ彼についてきた けれども彼が真に彼女と一緒にいると感じるのは一人きりの時だった特に彼女の思い出に満ちたその土地の真ん中の人目の遠い丘の上のその隠れ場所にいる時くらい彼女をすぐそばに感じることはなかった彼は数里の道を歩いてやってき、あたかもある密会へ おむむかのように胸をどきつかせながらそこへ駆け上がったそれは実際一つの密会だったそこへ着くと彼は地面に彼女の体が横たわっているその同じ地面に身を横たえた彼は目をつぶった彼女が彼のうちに染み込んできた 彼は彼女の顔立ちを見なかった声を聞かなかったがその必要はなかった彼女は彼の家に入り込み彼女は彼を捕らえ彼は彼女を自分のものにしたそういう熱烈な幻覚状態のうちにあっては彼は彼女と一緒にいるということ以外にはもう何事も。 意識しなかったその状態は長くは続かなかった実を言えば彼が全く真実だったのはただ一回だけだった翌日からは早くも医師が加わったそしてそれ以来クリストフはその状態を復活させようといたずらに努めた その時になって彼は初めてザビーネのはっきりした姿を心に描き出そうと考えたそれまではそんなことは思いもしなかったのである彼は先行的にそれを描き出すことができそれにすっかり降下されたしかしそれも長い期待と暗黒と思ってして初めて得られるのであった 哀れなザビーネよと彼は考えた「彼らは皆お前を忘れているお前を愛し永久にお前を心に留めているのは私だけだおう私の尊い宝よ私はお前を持っているお前を捉えている決してお前を逃すまい」 彼はそういういいに言っていた。なぜならすでに彼女は彼から逃れかかっていたからあたかも水が指の間から漏れるように彼女は彼の考えから逃げ出しかかっていた彼はいつも忠実に密会にやってきた彼は彼女のことを考えようとして目をつぶった しかし、往々にして彼は、30分の後に、1時間の後に、時には2時間の後に、自分が何も考えていなかったことに気づいた。手ちの物音、水門に水の奮闘する音、丘の上に草をはんでいる2匹のヤギの鈴の音、彼が寝転がっているすぐそばの 細い小さな木立を過ぎる風の音そういうものが海面のように荒い柔軟な彼の考えを浸していた彼は自分の考えに行き憤ったその考えは彼の望みに従おうと努め個人の面影を固定させようと努めたしかし飽きつかれ うっとりしてまた力を失い安堵のため息をつきながらいろいろの感覚の怠惰な波動に再び身を任すのであった彼は自分の血どんな気分を奮い立たしたザビーネを求めて田舎を歩き回ったその笑顔が宿ったことのある鏡の中に彼女を求めた その手が水に浸ったことのある川淵に彼女を求めたしかし鏡も水も彼自身の繁栄をしかもたらさなかった歩行の刺激新鮮な空気脈打つ狂犬な血潮、それらは彼のうちに音楽を呼び覚ました 彼は自分をあざこうとした。ああザビーネと彼は嘆いた。彼はそれらの歌を彼女に捧げた。自分の愛と苦しみ等を頭の内によみがえらせようとくわだてた。しかしいかにしても甲斐がなかった。 愛と苦しみとはよくよみがえったしかし哀れなザビーネはそれにかかわりを持っていなかった愛と苦しみとは未来の方を眺めていて過去の方を眺めてはいなかったクリストフは己の青春に対しては何らの手向かいもできなかった 楽器は新たな激しさを持って彼のうちに湧き上がってきた彼の悲痛相席正常な燃え立つ愛抑圧された欲望は彼の熱を更新させていった物悲しみにもかかわらず彼の心臓は快い激しい立動で鼓動していた きりった歌が酔いくるった音律で踊っていたすべてが生命を縮小し悲しみさえも祝いの性質を帯びていたクリストフは極めて率直だったから自ら幻を描き続けることができなかったそして彼は己を蔑んだ しかし生命は彼に打ち勝った死に満ちた魂と生命に満ちた体と思って彼は悲しみながら復活の力に身を任せ凶猛な性の喜びに身を任せた強者にあっては苦問も,も憐憫も絶望も回復できない防疾の痛切な痛でも死のあらゆる苦痛も 猛烈な拍車で彼らの脇腹をこすりながらこの性の喜びを刺激し煽動するばかりであるかつまたクリストフはザビーネの影が閉じ込められている近づきがたいおかしがたい奥殿を自分の魂の底の深みに持っているということをよく知っていた生命の急流も この電を流し去ることはできないだろう人は皆おのおのおのが心の奥底に愛した人たちの小さな墓場のごときものを持っている彼らは何者にもさまされずに幾年月かそこに眠るしかし他実その墓穴の開ける日が人の知るごとく めぐってくる。死者はその墓をいれて母の体内に眠っている子供のように彼らの思い出が安らっている胸を持つ愛人へ愛する者へ色あせた唇で微笑みかける。